Again, lost the story in the Youngblood formation today again. Couldn't be what we wanted. Just one double team action. It's not good enough. It's not good enough to participate in the tag league. So we're gonna train harder. Hopefully get some tag team matches together so we can improve on that. But besides that, work hard in the gym. We got a plan, we're eating right. We're getting there, we're on the way to achieve the Youngblood goal of getting to the tag league. Come on, Ito. Let's go, we got this. Let's analyze this shit. Come on. 中島にとっての経験は大きいと思う。オスカーもそうだけど、あれだけの若手がこれだけの大ベテランと試合できるっていうのは本当に貴重だから、それを頭によく入れて今後のプロレスラー人生に糧にしてもらいたいと思います。俺は俺でまた頑張ります。ありがとうございました。昨日のメバロキンタク、マロミトラ感動した。まだまだベテランいけるよ。ああ、やっぱり俺は任せてくんで、悪ったくてないし、またてっぺん取りたい。頼むぞ、自分自身、今日の先場所、前にお願いした。タイトルマッチに絡むことはすっごい難しいことかもしれないけど、でもやっぱり諦めたくないし、絶対取ってやる。俺と任せて。昨日はね、本当に悔しい負けだったし、まあベテランがどうとか若いのがどうとかっていう問題ではなく、やはり俺たちがやってきた生き様、それをぶつけたけども、やはり今のトップの連中はやっぱりすごいというのが分かったしね、ただこれで終わりじゃないし、昨日も言った通り、僕は全国、世界でも一人でも応援してくれる人がいる限りは絶対に戦いをやめないし、全国、世界に行きたいと思ってます。それともう一つ、今日このカードを見て何か思ったことないですか？思ったことがないということはもう何も感じてないってことですよ。俺と邪道さんが組んだってことは、これどういうことだと思います？俺デビューして28年ですよ。邪道下道と戦うようになって多分25年以上ですよ。ずーっと組んでなかったです。戦ってばっかりです。それが今日組んだんですよ。ベテランというのはね、こういう夢を与えることもできるんですよ。はっきり言って今日お客さん何人分かってるか分かんないけど、今日俺と邪道さんがリングの上で握手した時はお客さん結構な数おーって言いましたよ。これは他の人は分かんないけど、俺にとってはものすごい出来事ですよ。カウンターありがとう。サンキュー。ありがとうございました。天才バカめ来てくれ。こんなこと考えることあります？これまさか俺がバカめ天才タイガーとこうやって組むと思わなかったよ。俺ああこういうキャリアになってありがとう、本当に。ありがとうございました。サンキュー。サンキュー。はい。どんだけこれ夢があると思いますか？これからやってったら最高ですよ。これこれで全国回ったらお客さんどれだけわわいいと思います？もう何も怖くないですよね。そうですね。3、4人だったら、はい、今のトップの連中と違うものをやはり俺たちは提供しなきゃいけない、それは分かってる。でもこういう夢のあることは提供できるんですよ。事件ですよ、これ事件。行こう、この4人で衝撃。はい、 OK。Thank you! よっしゃ、Thank you! よっしゃ、チョース。 OK? はい。岡本、あと分かってねえだろ。あと一つ言いたいことは一つあるじゃない。もう一回気づきがあるはずだ。若手とやる？やらせる？おい、それで何を学ぶって？学ぶこといっぱいあるよな。あいつらは俺たち以上に学ぶことがいっぱいある。え？俺だからいつも言ってんだよな、足元見失うなよって。それが全てやな、だから今日あいつら若造いたけどさ、なんていうの、やってて、ああそうだ、このがむしゃらさがねえとダメなんだと思った。ただ俺から言わせてもらえば、中島のまだ突き抜けるもんがあるはずだよ。だってそうだろ、ヤングライオン藤田が海外行って、ノアによ
大岩が言ってんだろ、先を越されてんだよ。おい、誰かに似てると思わないか。おい、誰だって言ってんだよ、この野郎。おい、ただよ、俺は言ってんだよ、俺と同じ人生歩めることがまずはねえんだよ。それは分かってる。ただ中島は中島なりの人生があるはずだ。ただそれはぼんやり歩いてたら何も始まるしねえな。なんでかって、おい、てめえで耕すんだよ、道を切り開くんだよ。そこに全てがあるんだろう。あ、それがヤングライオンの全てな。あ、そっから先だよ。俺何遍も言ってんだろ、おい、プエルトリコ行ってこいよ。え、カナダ行ってイギリス行ってプエルトリコ行ってアメリカ入ってみろよ。どんだけてめえの価値のなさに分かるからよ。そっからだよ、まずはそっからリスタートだよ。それしかねえだろ。あ、そしたら本物になるよ。なんでか分かる？おい、この俺様が本物だからだよ。え、誰がそれ文句言るって言えるやつ、新日本いねえよな。他団体いるわけねえよな。言いたいことはこれそれだけだよ。俺が言いたいのは、いいか、今のてめえの足場固めろってことだよ。そしたら何もよ、声も何もねえだろ。はい、ここは誰どこだか分かってんだろ。はい、新日本で、それだけで。